でこれかな。これは全直だわ。これが半直。この状態が半直。これもうこれ握ったらもう運転状態。全長、半長、開長。初期始動やな。今も一回かけたけん、その日にこれでまずかかるかどうかね。普通にかけた。これが半チョーク。もう一回。全チョークな。全長、半チョーク。半チョークの時は刃が舞うけ。で上げてこの人刃が回るけどね。スロットルをすると元に正常運転状態になる。でこっからやると。で半長一回かけて温まった場合には、本当はチョークはいらんのやけど、係が悪い時は半チョークすると係が良くなる。これがでも全チョークをしてしまうとかぶってしまうと係らんことになる。だからそこの全チョーク半チョークの使い分けをちゃんとしてください。